新幹線をご利用くださいましてありがとうございます。まもなく12番乗り場に11時2分発これは842号新大阪行きが参ります。危ないですから黄色い点字ブロックまでお下がりください。乗車口はありません。ご注意ください。この列車は全席禁煙です。タバコを吸われるお客様は喫煙ルームをご利用ください。
まもなく11番乗り場に12時1分発小玉849号箱根駅に到着をいたします。危ないですので黄色い点字ブロック内側まで下がって